都市格を上げていくためには路上喫煙禁止、こういう方向性で1月27日からスタートしていきたいと思います。大阪市は昨日、市内全域の公道や私有地で路上喫煙を禁止する改正条例を来年1月27日に施行すると表明しました。現在大阪市内には路上喫煙禁止地区が6つありますが、市は来年開催される大阪・関西万博までに市内全域へと拡大するため協議を進めてきました。改正条例の施行までに市の要件を満たした指定喫煙所、市と民間合わせて140箇所は確保できる見通しが立ったということです。例えば梅田周辺だと現在は赤色の限られた場所のみが路上喫煙禁止エリア。市内全域に広がることに対し町の愛煙家たちは、知ってます、はい、全面禁止もう諦めますえ、全部ですか？全部って言われてて、気候もいいんでね、青空で住むのまた気持ちいいの、気持ちいいですけどね、はい、まあ多ければ多いほどもっとあってもいいんじゃないかなと思います。ではタバコを吸わない人は、なんかその辺で吸ってる方がいるとなんか子供おったらちょっと気になるので、しっかりと住み分けするっていうのはいいんじゃないかなと思います。これは1976年の地下鉄御堂筋線の映像です。この頃はホームでタバコを吸うことが当たり前の時代でした。世界に広げよう禁煙の輪。1980年代になると禁煙ブームが到来。駅などを中心に禁煙の動きが広がっていきます。今日から禁煙タイムが始まったのご存知ですか？あ、今日から、それについてですね、あの、いやいや、いいんですけどね90年代に入ると JR 西日本管内の在来線と新幹線の全駅で終日禁煙となり、大阪市内の6つの地下街も禁煙となりました。さらに2000年代に入ると健康増進法が施行され、受動喫煙の防止が叫ばれるようになりました。そして大阪と名古屋を結ぶ近畿日本鉄道では、喫煙車両がなくなりました。これ乗ってお酒飲んでタバコ吸うのがもう、まあ言うたら癒しと言いますか、なんか考えひとしおですよね。来年1月から大阪市内の愛煙家はより一層肩身が狭くなりそうですが、市は万博開幕までにさらに160箇所の喫煙所を確保したいとしています。